こんにちは。株式会社デントランス代表歯科医師の黒飛です。今日はですね、歯科医師にとってのライフプランが、非常に大事だということをあなたにお伝えしようと思います。ライフプランって言いますとライフ、プランと言いますので、ライフ人生です。人生のプランというのは計画っていうことですよね。人生の計画をしっかりと立てましょうということです。これ例えば歯科医師の院長で言うとですね、今あなたがですね、例えばもしかしたら40歳かもしれない、45歳かもしれない、50歳かもしれない、35歳かもしれない、分かりません。であってもですね、最終的なゴール、どんな人生を歩みたいかっていうことは非常に重要になってくるんですね。これを明確にすることによって先生の向かうべきベクトルっていうのが明確になるんです。例えば65歳の時に息子に継承をして、自分は週1日だけですね診療してですね、その時の銀行残高が2億円あればですね、その後の人生は奥さんと3ヶ月に1回ハワイに旅行に行っても安泰だというふうなライフプランができたとすればですね、そういった人生を歩むためにどんな歯科医院をやればいいかっていうことは明確になるということなんですよね。つまりライフプランを明確にすると、どんな歯科医院をやればいいか、どんな歯科医院経営をやればいいかっていうのが明確になりますし、どれぐらいの売上が上がってどれぐらいの経費でどれぐらいの利益可処分所得が残ればいいかっていうことが明確になるわけなんですよね。で、それがですね、例えば40歳で60歳の時に引退するとか、60歳のゴールが明確だったら20年分の計画っていうのが立てることができるわけなんですよね。で20年分の計画が立てれば、20年でこんなことをすればいいってことが分かれば、それを今年1年で何をすればいいかも分かりますし、1年が分かれば今年1年が1ヶ月、この1ヶ月何をすればいいかが分かりますし、1ヶ月が分かれば1週間、そして1週間が分かれば今日この瞬間、今日何をすればいいか分かります。今日何をすればいいか分かれば、この瞬間目の前の患者さんにどんなトークをすればいいか、どんな治療をすればいいかまでゴールから落とすことができるんですよね。落とし込むことができるっていうことなんですよね。つまりそれはなぜできるかっていうとですね、ゴールが明確だからなんですね。あなたのどんな人生をしたいかっていうことが明確にあれば、どんな歯科医院経営をすればいいかが明確になるので、今この瞬間、例えば衛生士さんを今雇うべきなのか、いやチェアを増やすべきなのかっていうことが決まるわけなんですよね。いつのタイミングでやればいいかっていう明確な判断基準がゴールから考えればできるっていうことなんです。でこれっていうのは先生は実はですね、毎日の診療の中でやってるわけなんですよね。例えば新患さんが来た時にですね、あなたはですね審査診断をしてですね、治療計画を立てるわけなんですけど、治療計画の立て方っていうのは患者さんの理想的な口腔内の状態から今どういう治療をするかっていうのを優先順位をつけてやりますよね。それってまさにトップダウントリートメントでゴールから考えてるっていうことですよね。それと同じなんですよね。人生においても先生においてはですね、ライフプラン、最終的にはゴールが必要です。そのゴールからですね落としていくっていうことで、歯科医院経営に落としていくっていうことですよね。じゃあ、今年の売上、経費、利益、可処分所得っていうものが明確になっていくっていう、考え方です。まさにですね、これ僕がですね非常に歯科医院経営をしててストレスを持ってた時にですね、どういった人生をしたいのかっていうのを考えることによって非常に楽になったんですよね。この判断が正しいか正しくないかっていうのは自分のゴールに向かっているかどうかっていう判断基準で考えればいいっていうことが分かったっていうことなんですよね。で、この考え方をですね、今まで100人以上の歯科医師の院長先生にですね、あるいは勤務医の先生にお伝えしてきたんですけど、もうほとんどの先生がですね、すごい喜んでくださったんですね。どういうふうに喜ぶかっていうと、非常にライフプラン、ゴールを明確にすることによって今やるべきことが分かったので、それをやればいいっていうふうに悩む時間が減った、そしてストレスが減ったっていうことなんですよね。売り上げを上げる理由っていうのが明確に分かったっていうことなんです。そういった先生方はなんとなく売り上げを上げないといけない、チェアを増やさないといけない、分院を増やさないといけないっていうふうに思ってたわけなんですよ。でもゴールが明確になれば、今増やすべきなのか、いや分院じゃなくて一つの院でいいよねっていうようなことが自分にとってストレスがないよねっていうことが分かってきたりするわけなんですよね。ですのでしっかりとライフプランを明確にすることによって、医院経営っていうのは、明確になるっていうことなんですね。医院経営が明確になるので経営計画が立つっていうことですよね。経営の計画が立つっていうようなことになるっていうことですよね。
なので、ぜひね、ゴールから考える、そして今の経営計画を考えるということが大事になるので、ぜひね、まずはライフプランをもう一度明確にするっていうこと。どんな人生をあなたはしたいですか？何歳の時にどういうふうな状態だったらいいですかっていうことを明確にする。そのことによって本当に歯科医院経営が楽になる、正しい方向に進むっていうことが分かりますので、歯科医院経営において一番大事なねライフプランをしっかりとね考えていただければなと思います。